はい、どうもこんにちは、サオでございます。本日はですね、配信間近に迫ったシノアリスの事前登録のまとめ動画になっております。今後ね、シノアリス配信された攻略動画配信していこうと思うので、チャンネル登録もよろしくお願いしますと。はい、それではやっていきましょう。まずですね、まあ、配信日なんですけれども、6月6日の火曜日の午後ですね、こちらが、作者の横尾さんの誕生日となっております。まあ、時間はまだわかんないので要チェックしておいてください。いいですね、事前登録特典ですね、30万人突破でいろんなプレゼントがもらえたんですけど、また追加で444,444人、の、登録者達成しましたので、進化素材がねちょこっと配られて、まあ、かつ、30万人の方がですね、魔法石じゃないわ、石がですね、ガチャ石が、210個かな、合計だったと思います。で、あとはね、限定ジョブをもらえたり、キャラですね、もらえたりします。あと装備かな、まあ、ジョブは後で説明しようと思います。じゃあ次に気になるのが戦闘システムだと思います。戦闘システムの方はですね、事前プレイ動画ね、先行プレイ動画がね、フォーゲーマーネットさんのところから上がってますので、この動画視聴終わったらそちら見ていただきたいと思うんですけれども、まあこちらがバトルの画面ですね。基本的にキャラの方もね、ライブ 2D で結構ねぬるぬる動くんですよ。で、多分アクティブタイム制のバトルになってます。リアルタイムバトルですね。時には助け合いっていうのが、マルチがございます。で、マルチは、バトルの途中からいつでも参戦できるようです。5人って言ってたかな、4人か、4人までは参戦が可能です。でウィークとかついてるんで、まあ、属性とかがあるみたいですね。うん。で、互いに裏切ることもあるっていうね、記述があるので、まあ、仲間同士で裏切るのかなとか思ってたんですけど、アリーナがありますね、こちらの画像ですね。これが裏切りとか、互いを倒すために戦うっていうのが、これはアリーナのことだったみたいですね。ちょっと深読みしましたね。報酬良くなるとか、仲間倒せば報酬良くなるみたいな、人狼みたいなシステムがあるのかなと思ったんですけど、まあ、アリーナとストーリーバトル。まあ、ストーリーの方は、キャラストーリーを追ってくって感じだったかな。で、あと読み物で、こちらのクロスストーリーですね。互いに、掛け合いがありますね、ストーリーの方で。まあ、こちらはなんか、まあ、資料室みたいなものですね。ただ、石とかもらえそうなんで、ストーリーを見ていくと。っていうのはもんですね。あと、ウェポンストーリーですね。こちら、原作というより、まあ、この系譜、ニーヤとか、ドラゴンドラグーンとかでわかると思うんですけど、まあ、武器に、ストーリーがありますね。まあ、このストーリーが結構ね、癖の強いストーリーが多いんですけど、まあ、そういう世界観を楽しんで、いただける重要な要素になってるかなって思います、ウェポンストーリーの方は。で、また今度ジョブのストーリーもありますね。で、ジョブってのが、まあ、クラッシャーブレイカーみたいな感じで、まあ、攻撃職からクレリックヒーラーとかいろいろあります。で、キャラごとにジョブが決まっているのではなく、キャラに、まあ、ガチャで手に入れたね武器にジョブがついてて、で、そのジョブをキャラにセットすることで、キャラのね、能力が変わりますみたいな感じです。で、立ち絵とかも、まあ、このようにいろいろ変わるみたいなんで、まあ、そこら辺もね、ジョブによってキャラのね見た目が変わるってのもいいですね。で、これ立ち絵だとライブ 2D なんでぬるぬる動きますね。すごいですね。結構こだわりをね感じると言ってましたね。はい。で、キャラクターの方はね、結構癖が強いキャラが多いですね。束縛、正義、依存、飛躍、依存、まあ、依存は言った、悲哀とかね、まあ、キャラにね、それぞれ、まあ、特徴があるので、まあ、こちら、ストーリーの方、あと、ツイッターの方でね、キャラのデザインとかが上がってたり、横尾太郎さんのね、コメントがあったりしますので、まあ、そちらも見てみて、まあ、配信までね、ワクテ化していただいたらいいかなって思います。はい。で、先ほど出てきた、ニーヤ、
ニアってなんぞやって思う人もいると思うんですけど、まあ、横田さんが出したねゲームでねニアオートマタっていうのがあるんですけど、まあ、前作はニアレプリカントとゲシュタルトっていうのがあるんですけど、今回はニアオートマタのコラボで、が決定しております。最初にでキャラクターがまあメインキャラクターである 2BA29S エミールですね。エミールはあのレプリカントの方でも、まあ、同じキャラではないんですけど出てきてますね。はい、でかつ配信日がずれてしまってコラボのね日程が遅れてしまったということで 2B が全員に配布されるようです。まあ、そちらはねかなり期待が高まりますね。でガチャのシステム最後に言うんですけど、ガチャのシステムはあの10連であのパカパカ開いていく式で、武器にジョブがくっついてるって感じでした。まあ、キャラが配出されるのかわからないです。あと最初のガチャでは最高レアが SS ランクなんですけど、 S レアでまでしか出ないんじゃないかな説はあります。はい、まあ、ざっとこんなもんなんで、まあ、まとめましたと。で他のね情報が欲しい方はまあ一応 PV が2つ上がってまして、あともう一つというかあの楽曲がもう配布というか公開されてますので、まあ、にあのシノアリス曲とかで調べてみればわかると思います。あと先行プレイの動画はねシノアリス先行プレイで調べればすぐ出てくると思うので、まあ、そちらもねご視聴いただいて、配信日6月6日まで、まあ、ニーヤーやってない人はやって世界観をね確かめるとか、まあ、そういうのもねおすすめになっております。まあ、あと最後なんですけど演出とか言葉がちょっと暴力的な面がある、そちらそれはあの横尾さんのいい点なんですけど、あんまりあのグロい言葉だけでもうわってなっちゃう人はあんまり触らない方がいいかなって思います。はい、それではまた次の動画はね6月6日に上がりますので、チャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。